何これ。ママ。はい、今日はお菓子とジュースでお菓子のアイスを作りたいと思います。なんで、はるくんみかんばっか持ってきよんじゃん。はるくんも持ってこんでいいよ。また持ってきた。どうも。ま、ということで、はるくんと一緒に作りたいと思います。はい、今日はここにある材料を使って、はるくんと一緒に自由に作っていきたいと思います。じゃあ、はるくん使っていいよ。はい。みかん使う。くたてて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 てどうぞ。大きいチョコ入れんで、大きいチョコ入れんでも取っとこう。もったいないじゃろ。それもなんか、アルクなんで2個も入れるの。このチョコ2個入れよう。え、1個使い切ったんこれで、すごっ。いや、なんかチョコが浮いたり沈んだりしよる。面白い。はい、じゃあはるくん具だくさん。オッケー。やっちゃった、やっちゃった。あ、カルピス入れよう。また一回入れる。ちょっと待って。うわ、潰れとる。はい、私もサイダー入れます。始まる。ほんまにほとんど 60% ぐらいがお菓子じゃん。ビリポケバーだ。カケバー。あー、ダメ。ビリポケバが完成したようですね。うわぁ、はるくんそれ反則でしょ。はい、ベビーチョコ入れます。うわ、茶色くなった。次は残っているもの入れます。はるくん流の作り方。いちご
ちごアップ入れます。次はプチチョコレート入れます。はい、みかん入れます。これで完成だ。あれ、入らん。見て、色が取れとる。うわ、色が取れて違う色の最大になったら、すごっ。うわ、あれ、棒が入らんくなった。はい、今日はとりあえずここまでです。まあこんな、はるくんの方はこんな感じですね。私よりはるくんの方がうまいと思います。うわ、でもこれすごい、すごい、これすごい。はい、私のあいつはこんな感じです。なんか私の下手ですね。チョコが茶色くてなんか変色合いが。はい、ということでなんか喉が声が変ですね。まあ。こんな感じで今日はあの自由に作りました。今から凍らして明日ぐらいには凍ってると思うので、また明日どうなってるか楽しみにします。ということで今日ははるくんと一緒に自由にお菓子のアイスを作りました。まあ次も次回楽しみにしていてください。また見てね。バイバーイ。